大谷組若頭、大谷年臣と申します。よくぞ。次は子宮が痛いぐらいうずくキスしてあげる。どいつもこいつも狂ってる。この身が散って消えるまで君を愛し抜くことを誓う。誰にも内緒の私の恋人。私は絶対いい女になるから。生きてたらまた連絡する。